駅名表のガシャポンを魔改造して TX バージョンを作ってみたということでお送りしますし、ということでまずはガシャポンで当てた駅名表をお披露目します。 JR 東日本の田端駅です。田端駅に特にこだわりや思い出はないので失敗してもいいやということでどんどん分解していきます。裏側はまあまあ簡単に取り外せたのですが、駅名の表示板はなんと接着されていました。接着剤を工具でガリガリと取っていきます。さてと、駅名はどの駅にしようかなと思っていたら、たまたま芸術書庫さんのつくばエクスプレスの駅名表再現というサイトを見つけちゃいました。そこのつくばエクスプレス総合基地という架空の駅名表が目に留まり、超かっけえじゃんと思いこれを作ることにしました。さてここからは作業の様子です。 Excel を使って駅名表示を作っていきます。なるべくそれっぽくなるように試行錯誤を繰り返しながら作っていきます。 Excel でのレイアウトが完成したので試し印刷してサイズの微修正をしていきます。本番の印刷は光沢紙に印刷しました。結構いい感じです。表面を保護するために透明シートを貼っていきます。裁断です。駅名表には切れ込みがあるのでその作業をやっています。あとは組み立てて完成ドエースと思ったのですが、灰色に印刷した部分から光が透過してしまい、ちょっとこれ違うのかなという感じでした。そこで灰色部分のところに裏側から塗料を塗ったら光のお漏らしがなくなるのではと考えました。ついでにケースも塗装することにしました。色はもちろん TX の駅名表っぽくするためのシルバーです。お、ひょっとしてケースの内側もシルバーにすると光の反射板になるじゃん。俺って間違いなく天才だとこの時確信しました。さて再び組み立てです。今度はどうでしょうか。おお、いい感じです。それでは点灯式でーす。素晴らしい、エクセレント、マーベラスでございましょう。ということで JR 東日本の駅名表から TX の駅名表作りは大成功でした。良い子のみんなもこの動画を参考にして自分のお気に入りの駅名表を作ってみてね。ご視聴ありがとうございました。もしよろしかったら高評価、そしてチャンネル登録をお願いします。